私はパソコンのタブを死ぬほど開くんですね。ちょっと今パソコンがめっちゃ重くなってきてやべってなってますね。ちょっと消すわ。今30個ぐらいあるタブを消すわ。よいしょよいしょよいしょ。固まらないでくれ。頼む。固まらないで。よしよしよし。20個ぐらいに減らしたわ。よいしょよいしょ。危ねえ。クロームが重たくなっていたわ。あ、パソコンいけ。死ぬな。お前、まだいけるだろう。いつだって一緒に頑張ってきたじゃん。